眼科医の平松です。今日はあなたの目の疲労の状態とかもわかるような不思議な絵をお見せしますので、まずはそれをやっていただいてから私の説明を聞いていただければいいと思うので、まずやり方を先に説明します。一番最初、こんな感じの黒地に青の画像が出てきます。これ画面いっぱいに出しますので、だいたい30秒ぐらいまっすぐしっかり真ん中を見ててください。そうした後にこんな感じの画像が出てきます。そうすると、それだけで日本国旗のように真ん中が赤い、いわゆるこんな国旗の画像っぽく自動で見えてくるんです。ただの白い画像なはずなのに赤く見えてくるんです。そして次にこの日本国旗、まさにこの真ん中の赤の画像を見ていただいて、この画像にすると次は真ん中が青っぽく見えるっていうのがあるんですね。30秒黒に青を見て白いのを見る。そうすると日本国旗になる。30秒赤いのを見て白いのを見る。そうすると青いのが真ん中に見えてくるっていうのをやりますので、ちょっと1分ぐらいお時間かかりますので、まずやっていただいて、それでからなんでそうなるのかとか、そこら辺で実際これがあなたの目にとってどんだけ重要なのかをお話しますので、ぜひやってください。やってみていただいてどうでしょうか。分かったって人とそうでもないという人がいると思います。分かったって人はそれでいいんですけども、そうでもないなっていう人の場合はちょっと目を休めた時、今日は目あんまり使ってなかったなって時にやっていただいて、30秒でいまいちうまくいかなかったら1分とかしっかり見て、それでからやっていただけるとしっかり見えてくると思います。このいわゆるこう画像を見てもらって何をあなたに伝えたいのかっていうと、これをやることであなたがどんぐらい目が疲れているかっていうのがわかります。すごく疲れている人だと多分さっきの色っていうのがあんまりはっきりわかってこないと思います。一方であんまり疲れていない人の場合は結構しっかり出てくるかなと思います。逆にこれをわかることであなたが目を使うとどんだけ目には負担ってかかってるのかっていうのを実感としてわかってもらえるので、最後まで解説を聞いていただければと思います。今日の話が分かってくると、あ、じゃあこういう時ちょっと気をつけなきゃいけないんだなとか、こういうふうに目っていうふうには変わってくるんだ、ダメージを受けるんだなっていうのを知っていただけるかなと思います。こんな感じで私のチャンネルでは目の健康情報とか、ぜひ知っておきてほしい病気のこととかアップしてますんで、よろしければチャンネル登録っていうのを押しといていただければと思います。じゃあやってもらったのは何なのかっていうと、ちょっと難しい言葉が出てきますが、補色残像っていうものになります。これはある色を見ていてその目の部分が使われすぎて疲労することを補色残像って言います。どう意味わかんないよって思うかもしれないので、ちょっとそれをね一個一個解説します。一番最初にやっていただいた黒に青見ていただきましたね。黒を見てるってことは、黒、つまり光で言うと黒ってもうほとんどの部分占めちゃうので、全部を使う感じです。青っていうのは、この青色のところを目がすごくこうキャッチするってことになるんですね。そうすると、目の奥では何が起きるかっていうと、目っていうのは
物を見てると、その光が目の奥の網膜に入ってきて、絶えず光がこう網膜に刺激を与えます。そうするとその網膜の細胞っていうのは、まあ、死ぬわけじゃないけど、まあ、ある程度こうダメージを受けるわけですよね。ダメージを受けているので、それってしばらく残ってしまうんですよ。その状態でまっさらな白い、まあまっさらじゃないですけどね、こんな感じの白いのを見ると、真ん中が赤く、それで周りがしっかり白く見えてくる。これどういうことかっていうと、青の補色って言って逆の色ですね、これが赤になるんですよ。だから青が青分のずっとダメージを受けてると、青を見る能力がもう一回失われちゃってんですよ。それでただの白を見てるはずなのに赤っぽく見えちゃう。つまり本当だったら人間って全部白を見てる時ってのは全ての色が含まれてるわけですけど、青の成分をカットしたのと同じ状態になって赤が見えてしまうわけなんですよね。本来だったら全然赤じゃないものを見ているはずなのに、さもこんな感じの赤を見ているような状態になってしまう。それだけ目が疲労してるっていう。で、しばらく見てるとその赤ってヒューッと消えてきたと思う。これが疲労が取れてくる。だからこそ私があんまり目が疲れてる人はあまりうまくいかないですよって言ったのは、疲労しすぎちゃってる人の場合は、まあ、そもそももう疲労してるので、今回のわざと疲労させるっていうことに効果があまり発揮されないんですね。逆に、この赤をしっかり見ていただいて、シュッと外すと、赤の逆色である青色だけがしっかり感じて、赤はもう感じなくなっちゃう。で、またこれもしばらくすると戻ってくる。これが補色残像。これで感じていただけるってことは、つまり30秒とか物を見ただけで目の奥、あなたの目の奥の網膜っていうのはしっかりダメージを受けて、細胞が何らかのエネルギーを受けてしまうんです。そしてそれが死ぬっていうかな、ダメージを受けて、それして回復して、そうやって物って見てるんですよ。だからよく何十分以上目を使うと休めましょうとか、60分使ったら目を休めてくださいとか、僕何度も言ったりしてますよね。分かっちゃいるけどなかなかできないんだよねとか、仕事だしね、勉強だしねって言って、なかなかこう休みを取りづらいっていうのはあると思います。もちろんね、あんたが言ったってなかなか信頼できないよっていうのもあるかもしれないけれども、多くの医師がそう言ってるのになかなかあなたが休めない理由は、それが実感できないからだと思うんです。今回のことで目を使うとどれだけ網膜にダメージが来るかっていうのを実感ベースでなんとなく感じていただいたと思うんですね。つまりただの白を見てるのに青っぽく見えちゃう、逆に赤っぽく見えちゃうというのは、逆色が見えない状態になっちゃってるってことなんですよ。これだけ目っていうのはただ30秒見るだけでもダメージを受けてしまうものなので、これがましてあなたがパソコンとかスマホを60分とか見てしまうと、それだけダメージを受けてしまうんです。こう聞くと、いや先生よ、今30秒とか1分あなたが見せたから私目ダメージ受けちゃったでしょって思うかもしれないけど、まあ、確かにそうなんだけども、まあ、休めば治ることなので、まあ、今回はそのダメージを受けるっていうのを実感してもらうものとして、まあ、今回の材料を見ていただいたっていう感じになります。この補色残像っていうのは、まあ、どこでも起きることであって、もしあなたがしっかり見て白いものを見ると、結構残像が残ったりするってことなんですね。それは気のせいではなくて、あなたの目が疲労していたりだとか、ダメージの回復が遅れてたりすることがあるからです。じゃあ、どうすればいいのか。休めばいい。まあ、これは当たり前です。それ以外にできることは何なのっていうと、まあ、一つは疲れ目の目薬をすることですね。まあ、シアノコバラミンとかっていうのが含まれている、よくピンクの目薬ね。まあ、これは、処方薬でもありますし、市販薬でもありますので、まあ、そういうものを使っていただけるといいかなと思います。まあ、市販薬で一つのおすすめなどは、まあ、例えば、ソフトサンティアとかのシアノコバラミン入りっていうのがありますので、まあ、概要欄の方に、まあ、リンクとか入っておきますんで、まあ、ちょっとそういうのも見ていただいて使っていただくのもいいかなと思います。もう一つは、このダメージを受けるのは何なのっていうと、視細胞という目の見る細胞なんですね。これがダメージを受けるのは
ビタミン A とかが足りないとよくダメージをより受けやすいです。そして、それの、なんていうかな、回復とかに必要なのが、ビタミン C とかも必要になってくるわけです。で、他の緑内障動画でもご紹介しましたけども、緑内障でビタミンで重要なのは何なのっていうと、科学的にはビタミン A と C が重要であるっていうのがもうエビデンス、データとして出てますので、やっぱりこの A と C を適切に取っていただくのは必要になります。じゃあ、A と C はどれに含まれているのっていうと、まあ、いわゆるこうほうれん草とかにも含まれていますし、はたまた人参とか、ベータカロテンってよく言いますよね。緑黄色野菜に比較的含まれていますので、もちろんサプリメントもいいですけども、まあ、そういうお野菜とかから取っていただけるのがいいかなっていうふうに思います。今日のお話をまとめると、まあ、実験都市的にやってもらいましたが、しっかり見ててパッと外すと、それだけで色が見えなくなっちゃう。これだけ目っていうのは30秒使ってるだけで目にダメージが来ちゃうんですよっていうことを実感として知ってもらいたい、すごく重要な実験というかね、いわゆるこうデータになってきます。そしてそれは補色残像という現象である。とそれは疲れてたりすると余計起きづらかったりはします。もうねダメージ受けまくってるので。そうでなかったとしてもやっぱり補色残像のように目を見ると、疲れてしまうので、パソコンスマホをする場合は60分に1回は休みを取っていただけるといいかなって思います。目をつぶって休むもいい、遠くをぼーっと見るのもいいです。まあできれば目をつぶって、で、ぼーっと見て、まあ、両方使っていただけるといいですね。なぜかというと、目をつぶっているのが光を入れないという回復。遠くを見るっていうのが近くを見すぎたダメージの回復。なので、ちょっと意味合いが違うんですよ。で、二つ目としては、まあ、いわゆるこう、目薬。シアノコバラミンっていうのが、まあ、比較的有用だと言われているので、まあ、これはビタミン B 系のお薬ですけれどもね。まあ、これは、点眼薬でありますので、まあ、概要欄とかにも貼っておきますので、見ていただければと思います。そして、栄養で言うと、ビタミン A。まあ、特に C も追加していただけるといいので、まあ、それは、いわゆるこう、ほうれん草とか、緑黄色野菜、人参とか、まあ、これが効果的なので、ぜひ取っていただければと思います。まあ、今日の感じで、本当にね、なかなかやってみないと実感しないものがあると思いますので、まあ、ぜひぜひやっていただければと思います。こういう情報以外になかなかちょっとオープンには言えない情報とか、まあ、いろいろな動画、あとは今日こういう動画アップしますよっていうのは、いわゆる概要欄にあるメールマガジンありますので、そちらに登録していただければと思います。今後ともよろしくお願いします。